お疲れちゃんです、ラットです。というわけで今回もクラッシュロイヤルやっていくんですけど、今日はですね、このね、5列算式使っていきたいなと思います。というわけでやっていくんですけど、お前そんな思いで気使ったら両サイドに振られてついていけんくて負けてしまうやろって思った方、高校生の時代はもう終わりました。はい、そんなことねされることはあんまりませんと。いうわけで、もう時代はね、中型から大型のね、ちょっと時代に本当になってるんじゃないかなというのが最近ありましてですね、もう本当に高回転がもうやっぱ頂点っていうのはね、ちょっと時代がね今変わりましたというわけで、まあ今じゃねえなちょっと前にね変わりましたというわけでね、今日、もうね重量級といえばこれみたいなところでゴレ三種やっていくんですけど、まあ最近だとエリゴレとかもね結構増えてるんですけども、そのトレンドのねエリゴレにも勝てちまうんですよね、このデッキは。なんと、まあ最近トレネだけとかヤナアメだけとかのエリゴレがやっぱ多いので、三種とかエリポンですね、エリポンかな、なんかエリポンの存在多分皆さんね知らない方もいるんじゃないかっていうぐらい、ここ最近エリポン使われてないですけど、ああ皆さん、あるあるなやつですね。こうエリポン持ってて出そうかなと思ったらディガーが飛んできて、ラッキーなやつですね。はい、ラッキーというわけで、エレポン置くでしょ？でも、この時点で相手からしたら、いや、お前、なんだよ、それと。もう、はって感じですよ。もうでも、これで、勝てるのがゴレ三種。しかも、一本取られてからでも、最後の最後に大逆転ができるのが、まあ、ゴレ三種だよ、というところで、一回これは、もしかしたら相手がラバーを端前でつけてくる可能性もあるので、三種展開からね。さあ来ましたね。いやーマジで誰がね、後付けやって、まあ、たまにた前一回言われたんですね。なんかこうたまたま読みすぎててすごいんですよ、アホみたいに当たって、いやこれ後取りしたんじゃねみたいな、声後からつけたんじゃねっていうなんか、ね、謎の疑惑をね抱かれたんですけど、まあそんなことね、あのことはねしてませんよというところで、さあ皆さん D 側ね相手が使いました。美味しいです。ごちそうさまです。いらっしゃーい。あれ。いらっしゃーい。というわけでね、皆さん、空耳でよかったんですけど、多分実際に聞こえてます、それ。本当に。というわけでね、すぐね、人ん家にね、入ってくるんですよ。いや本当に一人がいいんすけどね、マジ。なんとかもう、寂しいよって、寂しいよって言うから、しゃあないなって。殴り。きっとばしとくんですけど、危ない。まああれですね、出社というか、まあ、みんなで集まってやっぱ練習するんですけど、家が遠いんだよね、地味。そう、めっちゃ遠いっす。家が遠くて毎日帰るのは大変だというわがまま、じゃあ僕ん家に泊めてあげようという心、神かよっていう、仏かよっていう、お前神様、ラット様っていうね、ラット様様です。あ待って、このぐらいババつればよかった。あ甘えてんじゃん。いやと思うじゃん。でも相手も止まんないから、でこれはねもうフルカウンターですよ皆さん。あお疲れ様です。でこっちにダックプリをつけます。これですね。そうもうダックプリ囲むね、ゴレ三重。あ真ん中コジョババ緑色いっぱいよし、というわけで、ね、本当にマジで多分使われたら、いやお前ふざけんなよってなるんですよ。で使っててもおいふざけんなよって感じですどっちにしてもじゃん。まあでも本当にエリポンをみんな存在忘れてるので、エリポン置いて一歩取られてもそっからね取り返して、そしてもう煽りね、まくれるというようなデッキですね。焼き鳥さんとか、まあ、そういった方にはすごいおすすめですね。いや僕そんなの使わないですそんな思いで使わないです。そういうなんかね真面目ぶるのが一番いらないんですよ本当に。まあそういうわけでね、一旦エリポンですね。三重視でもなんかもう何をされようが、タワー2個取られようが3本取られようが、あ3本誰かマジでエリポンさえ埋めればいいんですよ。なんですけどエリポン埋めないときはドンマイっす。埋めなくてもいいんですよ別に。あ待ってやめろ、あこれなんか来るぞ、ういさあそしてここで矢の目をスケドラにも当てます。まさか。そうするとやべえ、うわ神ういさあ皆さん覚えてますか、今僕はダメージをダメアドを取りました。そしておおおロッキーさあ矢の目はさあしかも皆さんさっき5を使ったんです相手。5を使ったということは、このね、チートカードエリクサーポンプ立てていきたいと思います。勝ちじゃん、こっちじゃん。あ、言おうとしたのに。そして
あーうぜえ。いろいろするわ。待って、まあそういうわけでね、一回リポン置きたいと思います。さっきファイブ使ったんでね。で、ワンチャンディガーがあるかもしれなくて、ここね、一個スペースを開けることによって、基本的にこういった狭いスペースを人間は好むんですよ。なので、ここにディガーが飛んでくるんですよ。っていう誘いです、これ。そう。で、あ、なんでもないよ。俺もそこに投げちゃう。で、しかもさっき言ったファイブザップですね。ザップを押さえたら、あ、でもザップ回りそうだな、これ。ザップ回ると嫌ですが、OKOK。一回時間稼ぎして、なんなら後ろに行って、後ろに行って、矢の雨咲く？矢の雨咲く咲く咲く。おー、やば、矢の雨強。で、気づけば、左側にダメージリードと。え、またファイブ使ってる。ファイブ使った！あで、これ、あここで？特にファイブ関係なかった。ファイブ使ったな。エリポン置きます。そうそうそう。一本折れて、しかもね、ファイブ使った。で、3C出すとでもギリもあるんですかね、ワンチャンファイブが。けど、あー、オッケー。まあ、固めたら、ただただファイブザップとかでね、美味しくいただけるので、さすがにファイブザップとか美味しくはいただかれないように、逆菜ね。もうこれ僕は逆菜を攻めるプランですね。と言いつつ、非常に際どい。ミリ残りが嫌ですね。まあ、ファイブ咲いたので、ファイブザップ咲いたんだっけ。確かに。ガゴムレでね、無双していきます。これ、矢波打っときます。で、ガゴムロ MC からのギャングをつけて、ダクブリも走らせて、電車デッキスタート。やばいやばいやばい。いけいけいけ。で、ファイボーがザップで頑張る。あ、なんか、黄色、緑、青。あ、ってことは、黄色、緑、青だと。信号でもなかった。赤が足んなかった。いや、かわいいね、景色が整いましたね。かわいいデッキです、ね。出た、かわいいデッキ。可愛いんですよ。このデッキ可愛いです、皆さん。基準がわかんねえ。いや、マジで、デッキによって、言葉はまあ、綺麗じゃないんですけど、汚いデッキと、こう、可愛いデッキがあるんですよ。で、可愛いデッキの基準は、色鮮やかなんですよ。これ。もう、紫、緑、青色？もうね、可愛いです。なんならこれに、アーチャーの赤とか、黄色のね、バーバリアンとけると、いやもう可愛い。それじゃあ、可愛いデッキ作っちゃえばいいじゃん。可愛いデッキ。バーバリアンでも、なんならいいんじゃないかとありますけどね。で、この3種は延命しても、ダクビで延命しても、結局ね、2体、ぶっ飛んじゃうんで、バイバイします。で、捨てて、さあさあさあ、ここですね。ここ、どうせ、ダクネも厄介なんで、ガゴムで作っちゃいます。で、これに、工場をつなげれるとハッピーだったんですけど、わあ、これ、あれだ、うん、来るぞ。来るぞ来るぞ、お前せんのかい、せんのかい、おー来た、今のはまあ相手もなんか多分矢の雨かザップか雪玉を待ったんですよね。あ、確かに。多分もうほら、俺クローン使いだよっていうなんか名前についちゃってますから。確かに。それぐらいクローン極めてると。よし。まあ、クローンデッキの弱点は多分あれなんですよね、エリポン壊せないんですよ。確かに。というわけで、いいポイントいきます。で、これに、まあ、ポイズンとかディガー来たら、さすがに切れちゃう。で、この骨は逆サイに投げて、このエレキな、どうするか悩むな。エレキはタギ変えてから、処理して、あ、待って。あ、やばい。おい、キョスケ釣れると思った。あ、やばい。これもうね、いいです。あ、プレゼントキャンペーン。プレゼントですね。ですが、さすがにタワーを折られたくないので、キョスケをね、で、耐えますね。これ、スケドラとバックアで耐えます。で、なんなら、いや、矢の雨だけでよかった。矢の雨だけでよかったのに、ガゴムレを使って守る。オッケーオッケーオッケー。贅沢。皆さん、お気づきでしょうか。チートエリポン回ってまいりました。あー、素晴らしい。というわけで、エリポンで、もうこっから本当僕の勝ちですよ。何が来ようが、マジで、キョツケが来ようが、何が来ようが、両サイドにすると、相手エリクサ足りないんです。あ、もう相手暇してますもん、もう。本当に。暇して矢の雨打ってますからさ、こっからもうすでに、皆さん、戦況トントンだと思って、もう 10-0 ですね。もう僕が負ける未来がないです、これ。とか言って負けたらどうしよう、マジで。ちょっと強気にいったなって思った。負ける未来が見えないです。さあさあ、からの3子からのちょっとね、おお、めっちゃいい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 。でも矢の雨使ったんですよ、皆さん覚えてますか。やばい。なのでギャング追加します。緑色頑張れ。おー、やばい。よいしょ。で、なんならガゴムレはあれ、もっとあれ、なんか落ちた。そっち違うんだよな。俺のプランと違うんだよな。やばい、暇になった。で、右サイド600しかないので、ああ、もう、ダクネ降ってくるの分かってますね。たまたまね。よし、からのハンターで守ってくるんですけど、もう、ここに三十してます。で、ここの三十結構強いです。これガチです。本当に？そしたらみんな行くんですよ、こっちに。
で、抑えるのがなかなか難しいよという最後のワンチャン、一発逆転とか11になった時でもここにね三塁手出すっていうのはもう、うわこいつ分かってるやつだなと。ここに三塁手出せるのはもう勇者しかいないです。怖いんだよね普通、相手陣地に三塁手出す、なんか普通のこう人だと出せないですよ、うん、天才しかできない、うん、というわけで、ね、皆さんも天才になってくださいというわけで、今日はね疲れたお前本当にそのデッキで疲れるって思うじゃん。確かに何も考えてなさそうじゃん。疲れるんです疲れるんだ一応ね本当に疲れるんで、ね、あのまあ、まあ、こういうわけでエリポンね、あの皆さん置いて、しっかり頑張ってみてくださいというわけでね、あの概要欄にあのポノスメンバーですね、同じチームの人とかのチャンネル貼ってるんで、ポノスのねチャンネルとかチームのチャンネルですね、貼ってるんで、ぜひねそちらの方々のチャンネル登録とかもねよろしくお願いしますというわけで、最後にね皆さん面白いこと言ってもらいましょうめちゃぶりきたよいや皆さんエリポンをねいっぱい立ててアドをね取りまくっていきましょうということで、お疲れちゃんです。ちょろ